静かにしないとダメだよ。ところで戦うとは、いい土産話になりそうだ。獣人族が受けた苦しみを償ってもらうぞ。ここで懺悔しなさい。正しいものか確かめてやるぞい。あなたが親玉？黒幕？随分とシェガーを溜め込んだわね。侵入者？貴様、一体どこから？その格好は…あれ？なんか似てるね。この服装は地上に降りた時、旅芸人の服をラーニングしたんだけど。そうか、あなた、旅芸人の格好をして国をうろついていたのね。それなら、見たことない人間でも誰も怪しまないしね。随分と察しがいいのね。さらに察しがいいことに、もう一つ分かったわ。何？寛大な私が聞いてあげるわ。ここの入り口にラジールの騎士がいた。そしてあなた、確かラジールの姫娘ね。どこかで見たことがあると思ったわ。そう、私はラジール国家の姫娘、リーバよ。察しがいいだけでなく、知識もあるのね。私の嫌いなタイプ。ラジールはこの国と敵対関係にある。
なるほど、内部から戦力を削いでいこうってわけね。ラジールらしい陰湿な行為ね。我が国家を愚弄するとは、貴様答え満足にここから出られると思うな。姫娘さんに何ができるのかしら。シェガーの中には強大な力を持つものがある。そしてまさに私が装備しているのがそのシェガー。もう力がみなぎるぞ。貴様のような小娘、我が力の前では無力だ。さあその意気がっている態度改めてもらうぞ。なんか話が長い。シェガーの本当の力を見せてあげる。なぜだ、このシェガーの力を用いても叶わぬというのか。貴様一体何者だ。私の名前はジズー。ジズーまさか神の名を名乗るとはな。いやその通り、神様なんだけど。ふざけたことを。我が正義を神が裁きに来たとでも。よかろう。ならばその神をも超える力を解放するとしよう。姫様、おやめください。黙れ。元はといえば、貴様があの小娘を倒さなかったのがいけないのだろう。姫様、それ以上シガーの力を解放すれば、人間では扱いきれぬものになってしまいます。うるさい。おい小娘、ジズーだ、名前覚えろ。貴様が神ならばそれもいい。今私がその神をも超える力を示してやろう。そんなことをしても一時の力を得るだけよ。意味はないわ。すぐに力なき者に戻る。だが、それで貴様にかない、目的を達成できるなら、それでいい。それでいいんだ。なぜ邪魔をする。なぜ。人間よ、わからないのか。人の道を踏み外そうとしている者を、正しい道に導く。神がそれをしないで誰がする。その力解放するがいい。そして外した道を正してやる。これが最後の戦いだ。存分に力を使え。
道を迷いし人間よ、強さとはこういうものだ。